露の俳句、さみだれを集めて林最上川、梅雨晴れの夕茜してすぐ消えし、梅雨雲のうぐいすなけり声ひそか、梅雨の傘たためば水の抜け落つる、釣り川にごとりと動く梅雨の町、大梅雨にぼうぼうと沼らしきもの、梅雨嵐大山木もゆさゆさと、梅雨の地に弾まぬ玉は投げ上げる、物差しを持って遊ぶ子梅雨の宿、梅雨激し右も左も寝てしまう、なかなかに足元を冷ゆる梅雨かな、梅雨の海平らならんとうねりおり、大恋の押し泳ぎけり梅雨の水、梅雨寒や朝の一人のだし茶漬け、梅雨の日の運動場は寂しそう、梅雨晴れ間新しき傘うれしくて、いつか読む本を積み上げ梅雨となる、日本を洗濯するがごとき梅雨、さみだれを斜めに離陸木のともり、梅雨明けや井戸に広がる空の青、雲の巣の梅雨のきらめき誰ぞ知る、梅雨寒や放課後に履く濡れし靴。